ける太陽に灼熱の拳せいやせいや汗が飛ぶ苦しみ貫く男の意志を視力を尽くし今を飛ぶ命をかけて心身連満のらないよ裏裏しきし一年しけんお願い牙をむきちぎれる絆で友を呼べ水平線から日が昇る幾多の痛みを解き放って海に向かって息吹を吐けば強き心に夢宿る心境心心境心心ジャンピングを100回セットもしくは3セットになったら石田さんが必要ないです。100回30秒でいったら100回照りつける太陽に灼熱の拳せいや汗が飛ぶ苦しみ貫く男の意志を視力を尽くし今を飛ぶ心のかけて心身で荒波よぐらつきさし一撃真剣己を叩いて明日を見て心境心流れる涙の血潮がはじけ高く高く土を蹴る若き獅子よ牙をむき
ちぎれる絆で友を呼べ水平線から日が昇る幾多の痛みを解き放って海に向かって息吹を吐けば強き心に夢宿る新極真新極真新極真の風が結果を新極真新極真新極真の風が新極真新極真新極真の風がダルハンバトルこれからも稽古頑張って、強い子供たちを育ててください。生きしける太陽に灼熱の拳せいやせいや汗が飛ぶ苦しみ貫く男の血を視力を尽くし今を飛ぶ空手の道に心身電魔の足らない胸ぐら突き刺し一撃再建俺をただ足を見て新極真新極真新極真の風が吹く新極真新極真新極真の風が吹く막고 스포츠 마스터 첫 경기에 맛이 우리 나이를 느끼면서 맛이 어려우잖아요. 그걸 무슨 얘기야? 나는 때려. 나 무슨 얘기야? 流れ涙と血潮がはじけ高く高く土を蹴る若き獅子よ牙をむきちぎれぬ絆で友を呼べ水平線から日が昇る幾多の痛みを解き放って海に向かって息吹を吐けば強き心に夢宿る新極真新極真新極真の風が吹く新